カンボジアの選手練習でできなくても試合だとすごいステップとか見せたりするんですマジか、はい、こんにちは、今回のゲストはですね、カンボジアのクラブチームプノペンクラウンでトレーナーとして活躍をする、お名前どうぞ。中村優希です。何歳？23歳です。若し、若し。プノペンクラウンに合流したのは何月からですか？6月です、ね、ことは今2ヶ月ぐらい。はい、そうです。どうでしょう、カンボジアサッカー選手の体のケアの意識。そうですね、試合前の意識はすごい高くて、みんなやってくれてるんですけど、試合後のケアは少し足りないところがあったりもしますね。そこは腕の見せ所ということで。そうですね、はい。今のところ困ってることがありますか？困ってることはやっぱ言葉が少し、はい、まだまだ僕に足りないところがあるかなという感じですね。普段は何語で？普段は基本英語でやり取りします。じゃあ英語の勉強をね、はい、はい、まあ、クメール語も少し喋れるようになったらいいなと。さすが、さすが。どうですか、2ヶ月やってみて選手の意識っていうのは変わってきてます？そうですね、まあ今までやってこなかったアジリティとかフィジカル的な部分をまあ、今担当しているところもあるので、うんうん、その辺は選手も少しずつは変わってきてるかなというふうに思います。ズバリフィジカル、アジリティの能力、日本選手に比べてどうですか？そうですね、練習ではやっぱ日本人選手の方がアジリティの部分は良かったりするんですけど、カンボジアの選手練習でできなくても試合だとすごいステップとか見せたりするんですマジか、はい、はいはい、そんな感じです。ポテンシャル高いですね、はい、そんな活躍中、日本人トレーナーの中丸くんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。